やあやあおきなちゃん。もう、来客だっていうのに虫はないんじゃないの？あらあら、随分ご機嫌斜めね。いつまで放っておくつもりなんだ？なんのことかしら？はぁ、白々しい。言っておこう。私は機嫌が悪い。ああはいはい、あの女神と心霊のことね。そうだ、何も思わないのか？なんも。あいつらはいわば宇宙人だ。外からの部外者だ。そいつらが私たちの庭で好き勝手してるんだぞ。まあそうね。まあそうねって聞けばお前の友人の従者に攻撃をしたこともあるらしいじゃないか。それも人里で。白霊の巫女は何してるんだ？さあ、まああの子もバカじゃないから問題があれば動くと思うわよ。だから。そういう問題じゃない。私は我慢の限界だ。これ以上見逃してられるか。ねえおきな、どうする気なの？奴らを幻想郷から追い出す。引かなければ、この手で消すのみだ。やめておきなさい。知ってるでしょう？彼女らの強さを。本気でやり合えばそれこそ私たちの庭を壊すことになるのよ。見くびるな。私はまたらおきなだぞ。もう純子ったら飲みすぎなんじゃないの？何を言う？わらひはまだまだ飲める。お二人とも後ろに倒れちゃいそうじゃないの？フリスピンの練習よ。もちろんだとも。愛しのクラクちゃんに言われちゃしょうがない。マジで分かってりますよご主人様。楽しそうだな。お前は、またら沖縄だ。今日は貴様らに重要な話をしようと顔を出したが、その様子じゃ伝わらなそうだな。まあ、後日また伝えに来るが、要点だけ言う。お前らはここから出て行け。追放命令だ。どうせお前ではまともに伝達しないだろうから、この私が後日また来てやる。今のうちに荷造りをしておくといい。それじゃあ。カニよ。あなたはもうカニよ。カニなので、じゃんけんは、へいごー。よく寝た。さてと、今日もみんな来るかな。それまでに片付けないとな。うどんへ、ちょっといい？師匠。なんでしょうか？そこに座って、大事な話よ。また何か私がやらかしたんですよね。違うわ。じゃあまた純子さんたちが暴れたとか？すみませんほんとちゃんと言っておく。落ち着いて話がわかりました、したいわ。落ち着きます。じゃあ、落ち着いて話を聞いてくれるかしら。はい。担当直入に言うわ。純子、ヘカーテアラキスラズリが、シンマタラ沖縄の一存で追放命令を食らったわ。いや、そんな、どうして急に？私にもわからないわ。あなたにとって彼女らがどんな存在だったのかはわからないけれど、少なからずあなたの行動や感情を束縛していたと思ってる。よかったわね。毎日しわしわを耳から解放されるわよ。それじゃ。みんなが、追い出された。おはよ冷戦、おはようございます、姫様。聞いたよ、あの二人組追い出されたんだってね。冷戦いつも辛そうな顔してたし、よかったね。今日も活動。そうです。ね。もう朝か。よく寝た。おらー何のんびり寝てんだ。人の神社を宿泊施設にするな。おや、いつの間に白霊神社で寝てたのか私は。まさか、酔いつぶれた私たちをクラクちゃんがここまで運んだのよ。そんなに飲んだっけ？うちで泊まったのは事実。しっかり宿泊料金もらうからね。そういえばクラクちゃんはどこ行ったの？それがね、元気ないのよね。またあんたいじめたの？いじめてないわ人聞きの悪い。あら、噂をすれば、捕まってよいしょ。おはよクラクちゃん。おはようございます。ご主人様、ご友人様。ほらね、本当だ。泥酔したこと起こってるのかな？クラクちゃん、どうしたの？改まって報告することがあります。モガーラ沖縄幻想郷追放そんなわけないよ。クラクちゃんもひどく酔ってた？本当なんです。本当に昨日そう言われて。彼女の言う通りだよ愚か者ども。あんたが、モガーラ沖縄またら沖縄だっつーの。貴様ら、私は怒っている。なぜかわかるか？いや、そんな心当たりないわ。お前が一番問題なんだよ。そんなこと言ったってないものはないわよ。ねえ？へか。この時ヘカーテアには心当たりしかなかった。これはちょうど3日前の出来事である。おい。こら、おいバカやめろパンチとか当たったらこの綺麗な顔だけしとく。おいこら聞いてんのかマジでやめろ。うわー。マジでやめろ。うわー。マジでやめろ。うわー。
ねえ、何をしたの？そうか、お前は心当たりがあるようだな。さて、お前は本当に心当たりがないのか？まあね。お前らはどこまでここで暴れれば気が済む。ある時は人里で暴れたそうだな。証拠も抑えてる。そしてある時はとある獣舎に襲撃したそうだな。お前らは自分の庭に知らん奴が侵入して暴れてるのは見逃せるか？いや、うちに庭ないから。黙れ、例え話だ。あ、そうだ。お前らの大事な人や物が他人によって汚されたらどう思う？殺す。だよな。ここはお前らの庭じゃない。私の庭だ。私は寛容だが、もう我慢の限界だ。自分で言うのね。黙れクソ野郎ども。いいか副寛容やる？荷造りをしてあさってには出ていけ。さもなくば。殺す。とでも言うのかしら？そうだ。へえ、本気で言い合う気なら、ここでやってあげてもいいのよ。あんたらの争いで誰かの平穏な日常が失われるのっておかしいと思わない？あんたらが争うのは勝手よ。でも邪魔をしないで。純子、あの巫女の言う通りよ。あなたが本気で手を出すことで多くの命を奪いここを本当の意味で荒廃させたことになる。うどんちゃんや他の子まで巻き込むことになってしまうわ。それは純子も望んでないはずよ。純子どこ行くのよん。一旦落ち着きましょ。ね。助かったぞ、白霊の巫女よ。あんたさ、ビビりすぎよ。ビビってない。まああんたの言い分はわかるわ。でもどうか線に火をつけるような発言やめてよね。これも計算づくだ。嘘つけ。それにな。この美しい庭を守るには、こうするほかないのだ。追放はやりすぎなんじゃない？どうでもいいけど。どうして？私は彼女らのせいで何度も狂わされた。休日もろくに休めず、寝れない日だってあった。そんな彼女らが追放されて、私は解放される。なのに、どうして？もうさ、自分に正直になりなよ。冷戦は確かにあの人たちに悩んでた。それは嘘じゃないと思う。だけど、苦しかった以上に彼女らといることが楽しかったんじゃないの？まあこれは私の勝手な想像さ。冷戦次第だよ。あんた何がしたいの？こんな時にいたずらなんて本当に力を貸そうって言ってんだよ。それとももう会えなくていいのかよ？そんなわけないでしょバカ言ってんじゃないよ。なんだ、答え出てるじゃん。信じるわよ。なーに、お互いの利益のためだ。借りは返してもらうからな。ねえ、純子、せっかくうどんちゃんに会いに行くのにそんなんじゃうどんちゃんもがっかりしちゃうよ。そんなこと言ったって、なんて伝えればいいのよ。それは、あら？そういえばここどこかしら？うどんちゃんセンサーで迷わないんじゃ。本調子じゃないのにわかるわけないじゃん。もっと早く言わんかい。うわどうしよう。ここさっき出口もわからないくらい歩いたし。お困りのようですね。お二方。もうすぐ雨が降ります。ここでは寒いでしょう？あら、誰かと思えばこうさぎちゃんだったのね。ご無沙汰しております純子の姉貴、ヘカーティアの姉貴。実は迷っちゃったのよね。永遠テーマで案内します。ちょうど、探していたんですよ。冷戦が、お二人を待ってますよ。風邪をひくぞ。友達に別れでも告げたのか？そうか。言わなかったか？お前はここに残ってもいいんだぞ。まあじっくり考えるといい。それじゃあな。選べない。友達かご主人様かなんて、選べるわけない。だってみんな大切な。そうだ、今は迷って自分が信じる道へ進め。それが成長というものだ。あらなんか随分余裕そうね。うわぁ、ゆかりか、驚かすなよ。あんた相当ビビってるくせにあいつらが力ずくで抵抗するとか考えてないの？もしそうなった時の私だ。それまでは奴らの行動を監視するだけだ。あんたね一人で背負ってるけど私の庭でもあるんだからね。ははは。まあ見ててくれ。そう、知っていたのね。今朝聞かされました。本当だったんですね。なんだ、改まって言わずに済んだわねん。そうね、それでまあ私たちも混乱してどうしようかってことでここに来ちゃったんだけどさ。実は、チャンスはあるんです。なんだって、まさか、あなたまでここを出るとか？いえ、みんなでここに残れる。チャンスなんですが。何か問題が？実は。書簡、バカ言ってんじゃないよ。いやもう送ったから、なんでだよ。手紙？なんだこれ？またらおきなさまへ。許してくださってね。何やってんだお前！それにどうやって彼女に届けたんだよ。冷戦名義で手紙を親友のヨウムからユユコへ、ユユコからユカリへ、そしてまたらおきなへとやったんだ。同様、いいもんで。お前ほんとふざけんなよこの野郎。まあ、一応考えはしたんだよ。でもほらやっぱここは勝負した方が。あらあら、想像しいわね。ゆかり様。あなたが出した手紙、またら沖縄が承認したって報告をね。マジで通ったの？すいませんあれなかったことにしてもらえませんか？それは無理よ。それに沖縄言っていたわ。いろいろ言いたいことはあるが。よしわかった。この私が奴らが幻想郷にとって価値があるかどうか見極めよう。でね。ってなことになりました。
でも貴重なチャンスです、よね？確かに、私たちに何かできることあるかな。今は、考えるしかないわね。必要かもしれないよね。そうよ。絶対必要だって思われてねー。それで私に厳正な審査をと？そうだ、お前なら公平に裁けるだろう。後で不公平だと文句を言われたくないからな。いや、そうかもしれませんが、私暇じゃないんですが。そうか、じゃあ早速聞き込みに行くぞ。話聞いてました？ああ、忙しいのだろう？そうです。なので。ならさっさと終わらせよう。大丈夫だ、普通にやれば明日には終わる。何が大丈夫なんですか？お前の仕事なら部下にやらせろ。あいにくあの子は病んで休職中です。どうしてそうわかるんだ？診断書をしっかり受理したので。そんなものもらっても仕事は仕事だ。やらせるといいぞ。あなたの話を聞いてたら今度あの子に謝ろうと心から思いました。ありがとうございます。そうかなら早速行こう。この仕事辞めたい。昨日からどうするか色々考えたけど、全く何も思いつかない。ご主人様、ご友人様、いらっしゃいますか？あら、この声は、クラクちゃん。あ、やっぱり、いらっしゃったんですね。やっと見つけました。寂しかったし、外と冷たかったでしょ？ごめんね、クラクちゃん。ごめんね。よし。置いてったままだったわね。いいんです、私も色々考え回ってたので。そう、それでどう挽回しようか考えてたのよ。やっぱり、やめませんか？せっかくのチャンスだとは思うんですけど、私たちが今動いてもきっと意味がないと思うんです。だから、みんなで思い出語り合いませんか？いいね、そうしよう。どこから話すか考えとかなきゃ。やったー、パーティーだ。では次の証人に聞いて印象調査をしていきましょう。コンパク用務、と言ったな。聞かせてくれ。純子ヘカーティアの印象はどうだ？そうですね。まあちょっと厄介な人たちかなとは思います。ある時は攻撃されたり、ある時は仕事を増やされたり。そうか、彼女らは幻想郷に必要だと思うか？どうでしょう、一概には言えません。沖縄、水を差すようで悪いですがこれじゃキリがないのでは？確かにそうだな。それで指揮役を今の聞き込みや彼女らの行いを踏まえて白黒どっちなんだ？被害が出ているので黒です。覆らないと思います。やはりか。やるだけ無駄か。というより、罪を犯したのなら裁きを受け償わせればいいのではないでしょうか。それだとまた罪を重ねる可能性も否定できないだろう？まあそうですけども。指揮役よ、証人一人一人の証言メモをよこしてくれ。わかりました。どうぞ、細かいのは後ほど。こう見ると思ったより評判は悪くないのか。沖縄？すまない、ここからは私一人で考える。一応後日判決結果の書類を送ってくれ。わかりました。それでは。証人35人目、彼女は。見た目は怖いですけど子供にとっても優しいんです。寺子屋帰りに遊ぶ子供たちが妖怪に襲われないように見守ってくれた。バイバイ。偉いです、情けを。さて。私、巫女じゃないから。子供たちを食べる方の妖怪じゃないんでしょう？行きなさい、今回は見逃してあげるわ。時には一緒に遊んだり、うちの息子もとても喜んでいました。必要だと思う。証人43人目。たまたま人里にいたヘカーティア様とよそ見をしていたところぶつかってしまうにゃ。もう終わったと思いました。大ちゃんが死んじゃう。ごめん、殺されん。そのような子供に謝れるお便りなんだわ。しかし、ごめんねと言える私に手を差し伸べてくれました。恐ろしい神様と聞いていたので出会えたことも生きながら得たことも奇跡かもしれません。でも本当は優しい神様かもしれません。ありえないくらい大好評じゃないか。それどころか否定的なのは数件。かなり怪しい。脅されてるって可能性があるな。とはいえ子供たちを見るに嘘をついてる表情ではなかった。だがな、これもそう見せる作戦なのかもしれないな。ただ、表ではこうして板をして、無機的である彼女らは何かを不思議しているところに襲撃なんかもあり得る。大体あいつらは気の襲撃者で奴らのどやかせるらしい生活ではかなりやると容易に判断。よし、これは奴らの動きを見る必要がありそうだ。じゃあ二人とも買い出しお願いね。任せてよ。よし、私も準備しよ。すみませんちょっと。あら？今日は本当に寒いな。うどんちゃん、お外は寒いよ。純子さん。ほら、言ってごらん。大したことではないんですが、本当にこれでよかったのかなって、思っちゃって。でも私がうどんちゃん。一人で抱えることはないのよ。あの二人は気遣ってうどんちゃんの前ではああやって笑顔だけどあなたと似た表情しているのよ。そうなんですか？本当はうどんちゃんと同じ気持ちのはず。私だってそう。だから一人で抱えないで。ありがとうございます。そうですよね。それに、元はといえば私が問題行動ばっかり起こしたから、私が本来一人で抱えるべきなのに、みんな私を責める。それは違います。うどんちゃん。私たちは今日という日まで共に酒を交わし、笑い合ってきた家族じゃないですか。家族？そうです私も、そしてあの二人も誰一人として純子さんを責めようなんて思ってる人なんていません。断言します。いません。だって家族じゃないですか。ごめんなさい。私つい、
りがとう。うどんちゃん、愛してる。ずっと。これからも、ずっと。あなたのおかげでね、いっぱいの幸せもらったよ。本当に、ありがとう。ずっと、元気でね。純子さん、私だって、純子さんのことを、愛してますから。うおー。3B。雪降るなこれ。それで、ここはどこだ？何してんだいあんた。ぷじゃあって、貴様は何者だ？私のことなんかどうでもいいでしょ。あんたがここで何をしているのか聞いたんだけど。賢者たる者、監視も仕事でな。ってことはあんたがまたら起きなかい。そうだ、この私が幻想郷の破滅を阻止するために監視をしているのだ。で、そんなお雛様がなんでこんなところにいるの？私の力にかかれば指定の人物の背後や付近に近づけるのだが、相手の力によっては不正確でな。戸を開けたら竹林だった。そういえば貴様はここの地理に詳しいのか？まあ、かなり詳しいかな。ちょうどいい、奴らのアジトまで案内しろ。なんでお前みたいなアホ面案内しなきゃならないのさ。失礼な奴だなおい。なんなら私の兵隊かき集めて全力で追い出す。わかった待て事情を聞いてくれ話はそれからだ。聞く限りだと姉貴らは派手にやってんだね。そして彼女らが悪事を働くだろうと推測し、ここへ来たのだ。わかったよ、とりあえず案内はしてやるからついてきな。おう、助かるぞ。しかしさ、あんた、本当にあの二人が幻想郷を破壊するとでも思ってるの？当然だ、私はこれまで奴らの行動を見てるからな。あの人たちがここを破壊したいならとっくにやってるよ。もともと好戦的な性格なんだし。お前は奴らをよくわかってないんだ。奴らの真の姿を。何言っても無駄そうだな。それはお互い様だ。うせえな、その口そのマフラーで縛いてやろうか。すごい言うじゃん。あんたは知らないんだよ。彼女らと冷戦のことを。あのウサギのことか、よくわからんな。まあ、この際見てもらった方が早い。そうだな。言っておくけど、あんたは特別に案内してる身だ。見つからないこと、暴れないことを約束してくれよ。場合によっては無理だろうが、約束しよう。それは約束って言わないんだよ。着いたよ、ここだ。おう。結構いい場所なんだな。ご苦労だったな、助かったぞ。ほんじゃな。ところでお前はここに住んでいないのか？普段は住んでるけど、今日は外で寝たい気分なんだよ。いや、投資するぞ。まあいい。確かめてやろうじゃないか。そんなこともあったな。ですね業務すっごいびっくりしてたんですからね。ごめん。それはそうとうどんちゃん、だいぶクラキちゃんと親しくなったわね。そう最初はすっごい煙たがってたじゃないか。意外と話が合うところあって。全然仲良くないでしょ。悲しいこと言うなよ。もう、そろそろか。この場で言うのはふさわしいとは思いませんが、一つ、実は迷ってたんです。師匠や、姫様は今回の事実を知ってよかったねと私に言いました。確かに、私自身皆さんの行動で困ることはいっぱいありました。だから、一人になりたいと思うことはかなりありました。でも、何かに引っかかってたんです。ずっと、それを考えてました。そんな時、背中を押してくれた奴がいるんです。だけど、苦しかった以上に彼女らといることが楽しかったんじゃないの？それとももう会えなくていいのかよ。ずっと自分に嘘をついてたんです。皆さんは、私のところに迷うことなく来てくれました。でも私は、迷いました。一人になることで解放されると、少しでも思ってしまった。ほんとひどいですよね。だから私、皆さんと一緒にいる権利なんかないんです。そんなことが。ごめんなさい、最後の最後で。でも懺悔したかった。そっか。そりゃ、大変だったわねん。ちょっとお二人とも、罪は好みで償います。その覚悟も、できてます。それをして私たちに何の得があるっていうの？わかってない。何も、何もわかってる。あなたは。お二人とも落ち着いて、これ以上は償う必要なんて、ないんだよ。あなたは何を選んだの？さあ、聞かせて。あなたが選んだのは？皆さんといることを選びました。それは、誰の意思で？私の意思です。あなたの意思で選び、私たちといることを願った。そこに、偽りはないか？ありません。そしてもう、迷ってません。私、皆さんと一緒にいたいんです。ずっと。嬉しいよ、すっごく。ありがとう。私、皆さんといたくて。でも迷って、罪悪感で。いいの。迷っていいじゃない。選んでくれてありがとう。もうそろそろ、時間だ。特に通達のない私たちはここを出なければいけない。そう。もう、時間なのね。ギリギリまで。手を、握らせてください。クラキちゃん、カモン。本当はこうしたいんでしょう？そうです。大丈夫。また会える。私はいずれ、あなたに会いに行く。依存じゃない、本能で。
必ず、会いに行く。だから、待っててね。お迎えが来たのかしらね。出迎えは私が行きます。少しでもいい、少しでも時間を稼いでみんなといたい。あれ、誰もいない。風の音だったのかん？これ。ヤクモリカリから聞いた通り、幻想郷にとって二人が必要な存在かどうかを見極めさせてもらった。残念だがお前たちが必要かどうかは不明のままである。すなわち必要ではない。だがお前たちの行いは少なからず人形に影響している。それはいい意味でも悪い意味でもだ。お前たちの行いを元に白黒つけてもらった。結果は黒。今後何らかの処分を下すことはあるかもしれないが覚悟するといい。そして私またら沖縄から言い渡す。幻想郷への在住は任意とし、強制追放は取り消すものとする。これって、うわー。どうしたー。またらー、うどんちゃんに何したー。あれ皆さん、夢は叶いましたよ。どうしたー。どうしたかこれを、実質これは、やりましたー。叶った。叶ったよ。やりましたよ。なんとかなったみたいだな。あんたも性格が悪いね。こんな窮地で苦しんでる姉貴たちを見るのが趣味なのかい？そんな人聞きの悪い。これは沖縄のためでもあるのよ。はあ？何言ってんだい？ところであなた、協力したってことは何かしら利益があったんでしょう？ああ、簡単さ。あんたらが幻想郷を守りたいように、私もここを守りたかったのさ。へえ、意外と賢いのね。その感じじゃ、分かってたんだな。復讐心を抑えてる唯一の人物があの子。それを切り離したらあの頃の復讐心に目覚めるのも時間の問題。ああ、彼女たちが直接ここを滅ぼすことはない。だけど、あの時の異変のように間接的に滅んでしまう可能性もある。あら、すごい賢いのねあなた。そりゃどうも、とはいえ最初から分かってるならやり方色々あってあれいない。わけわからんやつだな。そうか。あれが、家族。いいものだな。私もぬくもりというのを感じてみたい。帰ったぞ。お帰りなさい、お疲れ様です。楽にしていいぞ。はい。すごく上機嫌ですね。何かあったんですか？お前たち私のこと大好きだろう？さあ抱きしめてもいいぞ。は？嫌ですよ。なんでそんなことしなきゃいけないんですか？好きじゃ。お前なんか嫌いに決まってるだろ。え？指定の関係でそういうのはどうかと。嫌だが、家族のように一緒に過ごしてきたではないか。お師匠様にお世話になっている恩は忘れてないけど、お師匠様は私たちのことを雑巾のように扱いますし、そんなことない。そこに愛はあるんかと聞かれたら、ねえ？もういいですか？なんすか？すまなかった。言っていいぞ。移行里の、お、師匠は、ほつだ。私だって、はいはい。大丈夫よ。あなたにはゆかりちゃんがいるわ。ぐぬぬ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 ぬ。なんだお前は、悲しくなんかないんだぞ。悲しくて羨ましいのね。うるさーい。それで結局、追い出さなかったのね。そうだよそうだとも。私の予想通りだけどね。おい待てどういうことだ？あなたは感情的に動くところがあるけれど、ちゃんと考えればわかる子だって知ってるもの。じゃあ今まで反応を楽しんでたっていうのか？そういうこと。どいつもこいつもまあいいじゃないのあの二人を口だけでも黙らせられたじゃない。実力が格上なあいつらだろうと私にかかればここまで踊らすことができる。つまり、私が最強だな。そうかもね。それでな、ゆかり。わかったんだ。あいつらの絆ってやつが、あいつらが最後に選んだ道は、抵抗じゃなく、家族同然のみんなを抱きしめることだと。そんなあいつらを、私はもう少し信じてみるよ。へえ、やっぱり羨ましいの？羨ましくない。くどいぞ。はいはい。沖縄ちゃんにはゆかりさんがいますからね。もううるさーい。キラのアメジスト